マッスルブラザーズです。ある実験をしたいと思ったんです。はいはい、想像と現実の違いというものを体験的に学ぼうじゃないか、そして皆さんに知っていただこうじゃないかということで考えました。10分ぐらいで滝行ですね。想像の滝行と実際の滝行はどれぐらい違うのかっていうやってみようかと思ってます。イマジネーションのプロにちょっと頼んでみようかなと思ってね、ずっとやってきてる。楽しみにしててまあできるんじゃない、じゃあやってみようか、じゃあ着きましたよ。では今からリアルはどうだ。すごいな。こんなもんや。だからめっちゃ冷たいやん、それを浴びた後に時間が経ってくると体があったかなってくるみたいな体温ってあるんやと思う、